うん。チェーンソー使えなくなった。外れた。薪を作るところはあ、少しでここに座る。本当か。うん。この辺かな。その辺だな。よいしょ。うん。そっちの方がいいかな。うん。少し高くした。うん。微妙っす。微妙っす。
煙がこっちに来る。風向きはそっちだでな。吹き下ろしてくるもんね。うんそりゃそうだな。うん。よいしょ。わ、今度口来た。あ、でもあったかい。うん。うん。簡単燃焼すりゃ、あれだからね。煙も出んからな。うん。今日はキャンプで終了だな。まあいいんじゃないそういうのも。うん。うん。おお、木がゆだってるゆだっとる。油が出とんね。うん。なるほどな。そういうことか。温めようと。そう。なるほど。でもやりすぎると焦げる。焦げるし、箸が死ぬ。俺猫舌なんだよね。あは。罠だよな。罠というか、分かりきったことだよな。表面だけ熱い。本当はこんな本のが立ってる中でやることはない。うん。あったかいものもうん。寒い寒い今日。うん。今日は天気があれだでな。余計だよ。天気悪いしね。うん。本当に微妙な天気だよな。今日。この辺は大丈夫よ。キャンプ慣れて。そんな暇がない。
うわ日が落ちたったに一気に寒くなるな。まあね。うん熱源がなくなるもんだで。そうそう。消えてね。よけといた方がいいよ。